その他に木曜日のレギュラーが来てるから、レギュラーはいっぱい、よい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 よ、はい、ご紹介しましょう。まずダンディ2、はい、サム君とミキシュー、なるべく映ってよ、ピエロ君、レッドショック、ポプティンガールズ、ラビット、そして松岡さん。もう松岡さんいなくては銀座のありえませんでしたけども、はい、さて木曜日の5年間ですね、はい、ラビットもよろしく振り返ってお願いします、はい、木曜日もですね、まあ、いろんなことをやってきまして、まあ、この辺ですね、ヤング伝言バッティやってましてね、でずっと何しろですね、この木曜日が何といっても昭和50年ですね、はい、何といっても女子禁制にいたしまして、男の木曜日で松岡さんが出てきまして、清水健太郎が出てきたと、まあ、この1年3ヶ月、まあ、銀座の歴史に女子禁制という鈍いですね、うん、光を放った歴史を投げかけているわけです。そして今完全にですね、うん、もうポップス番組になりました。なるほど、素晴らしいですね。さすが立て板に水にラビット関根、ね、さあそれではここでね、やはり健太郎君の歌を聴くことありませんか。そうです ね、それではダンディーズ曲紹介よろしく。あなたの私のみんなのアイドル清水健太郎さん、グレンレストランどうぞ。悲しけりゃここでお泣きよ、涙拭くハンカチもあるし、愛が壊した君の心を優しく包む椅子もある、ぽっかり空いた胸の奥に詰め込む飯を食べさせる、そんな失恋レストラン、いろんな人がやってくる、好きな女に裏切られて笑いを忘れた道化師がすがる失恋レストラン、こう届けることもない、今はけりゃここでお泣きよ、涙拭くハンカチもあるし、愛が壊した君の心を優しく包む椅子もある、帰ったその後で強がりれたこの俺は一人失恋レストラン、まだ恋したこともない、そうさねマスターラストオーダーは失恋までのフルコース、ねマスター、ねねえマスター、早く水曜日です。